のでご注意ください。動きますのでご注意ください。このバスはソレイユホールルーム前、南小倉駅前、石枝経由、八幡製鉄所総合センター前行きです。次は小倉北区役所前、次は小倉北区役所前です。お降りのお客様はお知らせください。小倉北区役所前の次はソレイユホールルーム前です。動きますのでご注意ください。次はソレイユホールルーム前、次はソレイユホールルーム前です。お降りのお客様はお知らせください。車内事故防止のため、お降りの際はドアが開いてから席をお立ちください。
動きますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございます。次は警察庁前。次は警察庁前です。お降りのお客様はお知らせください。小倉警務所でお降りの方は次でお降りください。動きますのでご注意ください。お出かけの際はご利用
用ください。動きますのでご注意ください。動きますのでご注意ください。次は清水3丁目井上小児科クリニック前。次は清水3丁目大井東10動きますのでご注意ください。次は小倉北特別支援学校。次は小倉北特別支援学校です。お降りのお客様はこちら
動きますのでご注意ください。そろそろ